はい、どうも、こんにちは、ガクチャンネルのガクです。今日はね、バイクの方にちょっと ETC をつけに、行こうということで、実はね、中部地区かな、ETC の補助金のキャンペーンやってましてね、そちらの方、一番近いね、三重の方まで、ちょっと行こうと思います。二輪館ね、お店に、行こうと思います。三重のね。で、そこまでの途中で、道の駅がね、あるので、そこをちょっとね、寄って、ハンコだけ。三重は中部なんでね、なんていうか、僕が今やってる、この近畿のスタンプラリーの分にはないんですけど、滋賀の方の、ちょうどこう、三重との県境あたりね、そのあたりだけはちょっと行っときたいな、ということで。今はね、これも前来てたんですけど、京都の、南山城村かな、っていうところの、道の駅、に行ってます。もう前にハンコもらってるんでね、今日はもらえませんけど。はい。ということで今から行こうと思います。で、これまたね、ご紹介しますけど、サイドファニア結局、買いました、こんな感じになってます。今現在ね。はい。まあ、またね、一応取り付けのところも写真とかちょっと撮ったんで、それをちょっとね、まとめて、またね、ちょっと参考になればと思って、動画にはしようと思ったんですけど、こんな感じになってます。で、これはちょっとね、YouTube で見た方がやられてたんで、僕の場合はここに、空気圧のポンプとか、そんなんを入れてますね。で、これは前もペタポー。まあ、なんかちょこちょこいろんなのつけてますけど、はい。今はこんな感じです。これは僕、タバコ吸うんで灰皿になってますね。はい。はい、ということで、ではでは、行こうと思います。はい、どうも。さっきも言いましたように、三重県の方はね、なんていうか、今回入ってないので、スタンプラリーに。ちょうど県境がこの愛の土山かな。ここら辺、あと、なんとか、愛とマーガレット、なんとか、とか、まあ、この辺りをちょっとね、くるっと回って、三重の方にこう入っていこうかなというふうな計画をしてます。まずこの愛の土山かな。ここに、行こうと思います。現在ね、南山城村です。はい。ね。これ出発地ね。で、これも登録をしているので、ここに目的地行きます。ね。で、まあ、一般優先で、まあ、どっちでもいいんやけど。こんな感じで行きます。はい。で、今日もね、これケーブルつないでたんですけど、さっきまでね、ちょっと邪魔なもんでね、取りました。やっぱりケーブルちょっと鬱陶しいので、もうね、ケーブルなしで、ナビの音声は、インカムの方にね、行かないようにして行こうと思います。今、南山城村ね、を出ます。はい。よいしょ。ちょっとシールド閉めます。はい、ということで、今日はね、今がちょうど9時ね、8時59分、9時です。はい。ああ、まだ、あれ、桜かな、うん、残ってますね、まだね。もうちょっとカメラ上かな。そんなもんかな。はい。おー、桜吹雪ですね。はい。
ということで、とりあえずね、慣らし運転も終わりまして、もう三重県伊賀市ね、一回入ります。はい、慣らし運転終わりまして、やっとね、こう、配列上げて走れるようになったんですけど、やっぱりね、快調ですよ。いいですね。やっぱり、なんだろうな、この、5000、6000回転くらいがちょうど使ってて、走っててちょうどいいくらいっていうか回転数なんですかね。若干5、6000回転だとアクセル緩めた時にエンブレがちょっとね、まあちょっと強く効きすぎるような感じもするんですけど、それより下げて、ギアを下げてしまう、でね、回転数下げてしまうと、まあエンジンブレーキは効かなくなるんですけど、次ね、加速しようと思った時のちょっともたつきと、なんか燃費が悪くなるような気がしてね、あんまり逆に回転数低すぎてね。だからまあ5、6000回転ぐらいを使って僕今のところはね、走ってます。で、通勤の使い方だったら、燃費がね、26くらいかな、実燃費26くらいでした。奈良市終わってからね、走ってて。で、この前、奈良県の南の山の方ね、ずっと道の駅、走って行きましたけど、その時で燃費が30超えたくらいだったんでね、まあ、だいたい25から、まあ、悪くても25くらいから、燃費、リッター30ちょっとくらいまでの間かなというふうに、思ってます。V ストいいですね。乗りやすいですね。はい。で、今日もね、まだね、花粉がね、杉はちょっと収まってきて、もうヒノキに変わってますけど、まだヒノキが結構ひどいということで、前に言ってた、これ。鼻に詰めるやつね。それを買いました。もう、シーズンね、ちょっと終わりがけっていうかね、まあまだヒノキあるっていうこともあったんで、まあもう買っちゃおうと思って、そんなに高くもないんでね、Amazon で買いました。まあ実際ね、普段日常使いでちょっと使ってみたりはしたんですけど、まあどうなんでしょうね。まあ普段マスク、今もうコロナのあれもあって、マスクもしてるので、まあ、普段使いではね、バイク乗ってるのも通勤くらいの時、まあ、片道1時間弱くらいですかね。だからそのくらいなんで、まあ、あんまり効果がわからなかったんですけど、まあ、今日がね、だから、まあまあ、バイクである程度、こう、1日ね、ずっと走ってるような感じになるので、まあ、ちょっとどういう、本当に効果があるのか試してみたいと思います。はい。ということで、まあ、ぼちぼちね、まあ、今日も行こうと思いますけど、皆さんよろしくお願いします。まあ、こんな動画をね、ずっとね、垂れ流しで見ていただける方も少ないような気はしますけどね。はい。まあ、だらだら風景も楽しみながら見ていただけたらね、まあ、いいのかなと思います。今日の、収録環境は一応札はオズモアクションで、マイクはね、前使ってた、PC のマイク、それに、こう、なんていうかな、化石リオン防止用のキャップをはめました。で、オズモアクションの仕様も、化石リオンっていうか、それのちょっと抑制っていうか、そういうモードがあるんですけど、それ今までずっとオフで、変にね、機械修正入るのちょっと嫌で、オフでやってたんですけど、今日は、それをオンに、して、撮影をしています。まあ、今日みんな、途半車線行くけど、僕もあんまり、ゆっくり行きたいし、今日は。だから、ちょっとこっちのレーンを行こうと思います。いうか後ろも誰も来てないね、うん、まあまあゆっくりね行こうと思います。
あ、ちなみに四日市の二輪館の方に行くんですけども、最終的にね、あ、目的地はそこには12時半着を予定してます。で現在9時過ぎということで、かなり余裕を持って、一応ナビというかルート設計上は、余裕を持って、設計をしているので多分大丈夫だと思います。はい、あ、気持ちいいですね。まあ平日なんで今日もね、ここはねちょうどさっき冒頭のとこで多分ね、風景だけのところで笠木のキャンプ場がちらっと出てたと思うんですけど、まあ平日なんですけどね、結構やっぱりちょっと暖かくなってきたっていうことでね、キャンプされてる方も多くいらっしゃいましたですけど、まあ笠木っていうところを抜けて、まあ、木津川っていうね川があるんですけど、そちらの方の横を通ってそこから、一回三重に入ってますけどね、まあ、滋賀県の方に抜けてっていう感じのルートですね。ちょうど滋賀と三重の県境をうろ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 する感じです。まあ多分道の駅ね、もし行くにしてもこう三重と滋賀の県境ってなると三重県はもうだから行く必要がないので、とりあえずはだから、まあ、県境だけ先にね、ちょっと潰しちゃおうということでそう思ってます。今日はちょっとね出るのゆっくりだったんですよ。家出たのも7時半くらいかな、こんな感じです。はい、とりあえずこのナビゲーションね、一応バージョンアップしてみました。というのはこれ一応ね地図が3年間無料更新付きみたいな感じのやつでね、安いんですけどね、地図が3年ついてるんで、まあ教育道路はほとんど変わらないんですけど、なんか見た目っていうかメニューとかもちょっと変わったりしましたね。時間は結構かかりましたけど、どのくらいかかったかな、ダウンロードしてなんか小1時間くらいかかってた気が、1時間はかかってない、30分、いやーどうなのかな、でもなんか結構かかってた感じはします。ほったらかしにしてたんで、ね、正確な時間ちょっと分かんないですけど、はい、ということで、で今日 ETC をつけて、まあ、高速を走る予定もないんですけど、今ねキャンペーンというかこの4月からETC のキャンペーンを中部地区でやってます。これね、これ今出しておきます、これね。で何ていうかな、1万円の、1万円オフみたいな補助金と、なんかクオカードで毎月、これもちょっとなんかようわからんのですけど、毎月1000名早いもん勝ちみたいな感じなのかな、ちょっとわかんないけど、で1万円のクオカードのキャッシュバックがあるみたいな感じでね、書いてましたけど、まあそれがあるんでね、まあ、わざわざ、三重まで行こうかなということで、まあもうこれもうだいぶ前ね、3月くらいから予約してたんですよ。でコロナもあるんでね、まあどうなのかなともう思いながら、まあ、奈良県もね、まあ、状況的には、まあ、少ないので、まあまあ、三重もそんな多くはないですね、多分ね。なんか、三重の数字あんまりよく分かってないですけど。だから、まあ、対策だけしっかりしてね、行けばいいかなと思って、出かけております。はい。でまた木津川を越えるんですよ。どうなってんのかな。木津川はどういう風に流れてるのか。こっちが上流の方のはずなんですけどね。あ、そうそうそう。伊賀市の方を通って笠木の方に流れていくのか。
ちょっといまいちどういう流れ方をしてるのか分かってないですけど、はい。で今通勤でもね、あのパニアケースをつけていってます。ちょっとパニアケースのこの感覚に慣れたいなと思ってね。なんかこうパニアケースつけたことによってなんか事故になったりとか、なんかこう車両の感覚、車幅の感覚とかが変わってきて、なんかね、こうなんていうの、思わぬ事故に遭いそうな気がしてね、なんか不安がすごくあるんですよね。だからまあちょっとなんとなくこう通勤時もつけてこう行った方がなんか早くなれるかなと思ってね、行ってます。僕の場合前にね、このちっちゃいやつなんかケースつけたんで、なんていうんですかね、前の両側につけてるやつよりもちょっとだけ後ろのパニアケースの方が出てるんですよ、出っ張ってるんですよ。だから前のケースを目安にしてあげるとね、ちょっと分かりやすい、そんな感じで、思って走ってます。逆に前のケースつけた方が良かったのかもわかんないですね。後ろだけ出っ張ってるとなんかちょっと怖いですよね。ハードケースはね、ちょっとつけるの初めてだったんで、なんかそういう恐怖がありますね。後ろのパニアケースは、あれですね、イタリアの直販っていうかな、なんていうかな、海外個人輸入みたいな、モトストームっていうところで、全部揃えました。日本で買うのと比べて1万円くらい、全部ね、送料とか、関税とかも込みで、1万円くらいは安く仕上がった感じになってます。日本の場合はなんかステイが高かったですね。取り付けの専用ステイがね、ブイストローム250用の、ジビのね、専用ステイがあるんですけど、それが結構いい値段してましたんでね。はい。これは今伊賀上野のあたりに入ってきたんですね。伊賀忍者の上野、伊賀上野です。はい。ということで、多分ね、まだまだかかる。到着予定が9時56分ということで、あと30分くらいは、走っていく感じになりますんで、また近づいたらね、また録画していこうと思います。ではでは。はい、今伊賀上野を抜けて、次甲賀、これもまた忍者の里ですよね。甲賀の方に、ちょっと抜けていってるような状態です。はい、まあナビの通り、一応来てるんですけどね。この辺りもね、なんかそんなめちゃめちゃ、だいたい名阪国道っていう大きな無料の自動車専用道路があるんですけど、宮城県の方に抜けるときはね、もうだいたいそれでスッと飛ばして行っちゃうんで、実際この伊賀上野とか甲賀とか、まあ、こっちの方に来ようと思って来ることっていうのは意外となくて、なんかこう走ってみたら結構ね、気持ちがいい道っていうか、もう田園風景がね、すごく広がってる。こう鈴鹿山脈なのかな、まあ山ですよね、結局ね、三重と奈良の県境の山、まあ、滋賀もそうですけど、その県境は全部山なんで、あんまりこう開け山ばっかりかなと思ったら、結構ね開けた田園風景がずっと続いて、なんか気持ちよく走ってきましたね。はい、今からはさすがにこれ山に入っていくのかな、なんかそれっぽい感じがしますけど、山といっても多分
こうね山の間のこう谷間をちょっと道路が走ってる感じになると思うんですけどね、ずっとまっすぐこれを行きます、はい、ちょっとね今日寒かったな。この前は暑い暑い言うてねもう日が当たったら言ってたんですけど、今日もすごい天気が良くていいんですけど、サンマーグローブで来たんですけどね、ちょっと寒い。前も言ってたと思うんですけどね、グリップヒーターまだつけてないんでね、早くつけとけばよかったかな。配線がねちょっとフロント周りのところで、リアからフロントに持ってくるのはアクセサリーと実際バッチョク、まあリレーかましてはいますけど、バッテリーから直接の、プラスとアクセサリーで、あと、もうマイナスね、アース線ももうバッテリーから直接、持ってきてるというような3本の線だけで行こうと思ってたんですけど、前乗ってた GSX-S125 だと結構ねフロントのそのなんていうかな、バイクはちっちゃいんですけど、フロントのライトの上あたりにちょっとこうなんていうかスペースがあるんですよ。だからそこへこう入れれたんですけど、こんなね V ストロム買う前はなんとなくこうフロント周りがごつかったんで、そこら辺でうまく収納できるかなと思ったんですけど、ライトの裏側がねあんまりこうスペースがなくて、だからちょっと配線をねうまく隠しきれてないんですよ。だからそこら辺もあったんで、結局グリップヒーターの配線まで増やすとまた大変だなと思って、とりあえず配線の収納をちょっと考えてからつけようかなと思ってね、ちょっとゴテゴテに回っちゃってました。あ、これまだ今あ、こっからか、滋賀県甲賀市ね、はい、甲賀入りました。ということで、ちょっとフロント周りね、でネットでググっても、配線関係のやつを細かくね、なんかこう、見せてくれてる人がいてなかったので、参考にできそうな人もいてなかったんで、どうしようかなと思ってね。で、まあやっぱりシート下でうまくこうね、配線を、やっぱりそこから全部持ってこないともう仕方ないのかなとか思いつつ、でもできればそのなんていうか基本的にこう電源の配線、カメラのなんていうかカメラドラレコのカメラの配線とか別にして、電源の配線はもう3本でフロントに回してフロントで分配しようと思ってたんでね、その方がシンプルで作業性も良くなるし、まあちょっとなんかうまいこと考えようと思ってます。なんかこうフロントのくちばしの下あたりにね、ボックスをつけてね、なんかこううまくできないかな。あ、しまった、今の間違えてるな、喋ってたら間違えてました。でも迂回ルートが表示されたんでそれで行こうと思います。やっぱり音声が今日ね、風が結構ね強いんですよ。マイクどれだけノイズ入ってるかちょっとわからないんですけど、前の時はねまあそれなりのこのバイクのこの風切り音というかヘルメットに当たる風切り音で十分聞こえてたんですけどね、もう今ちょっとねなんていうかちょっと下手したらハンドルちょっと取られるかなくらいの風がねなんか強く吹いてるんですよ、左右から。だからなんか波の音声がねピンコンとかこう音鳴っても全くわからない状態です。だから今日なんかは山行かないんでね、あんまりね山奥には、だからスマホでもよかったんですけど、このナビをちょっとねもうちょっとこう試したいっていうのと、あとやっぱりスマホね、こう前の車行きたいんでしょうね。スマホをねあんまりこうバイクにつけて振動というか細かな振動をずっと与えてると、カメラの多分ね手ブレセンサーかな
何かが異常を起こして故障するんですよ。でそうすると、ずっとこう、なんていうかな、止まってるっていうか、しっかりカメラ構えた状態で、なんていうか、手ブレも何もしてないのに、勝手にブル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 カメラがね、震えちゃうみたいなね、感じの、症状が出るってね。僕はこれまっすぐかな、うん、なんかそういうねやつがねあるみたいなんですよ、トラブルが。だからできるだけスマホをね、それからその記事を見たりで、結構記事見てから調べたらね、同じような症状出てる人がね結構多いみたいですね。あ、気持ちいい道路だけど、こういうところはなんかこうね、警察の人とかが張ってそうですごい怖いこういう直線はね危ないですよね。スピードがね出がちになるんでね、陰からピッと出てきて止められるみたいなね、感じになってるから気をつけないとですね。はい、まあ、逆に山もぐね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 ね、こう、なんていうかな、あれしてるところはまあね、そんな速度も出ないんですよ。ぐねぐねしたところからこうストレートになるとね、どうしても速度が出やすくなりますよ。で、何の話やってね、そうそうそう。だから、スマホをね、だからあれですよ、みんな多分スマホをナビゲーション代わりにしてる人も多いと思うんですけど、なんかそういうトラブルあるんでね。で、メーカーどこか忘れちゃったけど、ゴムかなんかでね、耐震補強っていうか振動をちょっとね、こう、あれ、処理して、スマホのそのね、なんていうか、そういうトラブルが出ないようにっていう対策をしたやつも、したこの取り付けステーもなんか出てるみたいなんですよ。ていうか去年くらいかな、見たのかな、そういうのが出たっていう記事を。で、まあそれを買おうかと思ったんですけど、ピークデザインのそのいろんなアクセサリーっていうか、スマホアクセサリー関係のこの、なんていうかな、一色単になってるようなやつをもう買う予定にしてたので、ピークデザインのやつもなんかそれを見たのかな、ちょっと分かんないけど、バイクでそういうトラブルが出てるっていうので、そういう対策品をちょっと考えますよみたいなアナウンスが出てたんで、最終それが製品にフィードバックされていれば、まあ、まだそれ製品自体がねピークデザイン出てないんですけど、対策されておれば一番いいなと思ってね、それを待ってる状態です。はい、ということで、だからまあ、ちょっと長くなってますけど、結局そんなコーナーでね、だから今日も、まあ、スマホを使わずにこのナビゲーション、ポータブルナビゲーションで、来てるっていう状態です。まあ、せっかくあるから使わないともったいないですよね。だからね、なんとなく。あとこの前は山あいの道ばっかりだったんで、ルートのこの設定をナビゲーションがどんな感じでしてくれるのか、なんかえらい遠回りさせられたりとか、なんかそんなもん、なんか綺麗ですね。なんか変な道通らされるのも嫌だなと思って、そこら辺のねルートをどういう風に設定してくれるかなというのも見たかったもんで、一応つけてきてますこれをね、はい。ああ、もう桜散っちゃってるけど、あそことかも綺麗だったんだろうな、あんなもん、なんかだだっ広いところに大きな桜ドーンとあるとちょっとね綺麗ですよね。なんか目立ちますよね。のどかな田園風景っていう感じで、車も前も後ろも全然行ってないんで気持ちいいですね。ね、走っててね。
ら辺に住んでる方はどうなのかな、畑だけっていうことはないやろな、やっぱ出稼ぎとかそういうので行ってはるんかな。はい、と言ってるうちにもうずっとまっすぐですね、とりあえずはね。よいしょ。ということで、ちょっともうちょっと走らないといけないみたいなので、ちょっとねゆっくりゆっくり行こうと思います。ではでは。はい、ということでね、なんだかんだ言ってるうちにどうやら到着しそうな感じです。なんかダム湖がありましたね。何ダムだろう、ちょっとよくわかんないけど、とりあえず今日はね、まあ、あの時間がね、到着時間が予約をしてるんで決まってるんでね、あんまりこうもたもたも行ってられないんで、まあ、あの一応3つくらい、こうね、寄って道の駅寄ってから行こうとは思ってますけど、時間の兼ね合いで、まあ、もう飛ばしてねショートカットしていくっていうことも考えていこうと思ってます。まあ、できればね、あの帰りにもね、寄れるとこがあれば寄りたいと思ってるんですけど、何せあの三重県が道の駅のこのスタンプラリーのやつ今回対象外なので、結局三重からまた滋賀に戻って回っていく感じになるんでね、ちょっとあんまり遅くなるとねちょっと嫌だなと思って、今日は子供が早く帰ってきてくれと言ってたので、まあおとなしく帰ろうかなとも思ってます。はい、よいしょ。やっぱり乗ってて楽ですね。お尻はねやっぱりね、なんだかんだ言って痛くなってきます。これはねどうなのかな、やっぱり僕の体重が影響してるんじゃないですかね。でもねやっぱりあの座布団引いてますよ、あの僕あの前も言ったかもわかんないですけど、あのゲルじゃないな、あれ何座布だろう、あの蜂の巣状になってるね座布団、あれをあのシートカバーでかぶせてね、これもあの他の乗ってる人のやつを参考にして、多分同じかなと、こんな感じかなと思いながら買ってきてね、試しましたけど、やっぱりあった方がいいのかな、だいぶ違うような気はしますね。一回ノーマルシートに戻してみて違いを感じてみてもいいと思うんですけど、なんか一回つけたらもう外すのめんどくさいなと思ってね、そのままなっちゃってますけど、夏になるとこのこれかな、あこれかな、ちっちゃいサービス、あいや違うこれサービスエリアだな。ねもうちょっとですね、やっぱり波の音が聞こえないな、ちょっと大きいな、この風が強い時は全然わからないな。今日はおとなしくスマホナビに切り替えた方がいいのかもしれないですね。時間もあるし道間違えてね、ちょっとタイムロスするのはちょっとできればなんとか勘弁願いたいんで、今日はもう夜の道の駅はもうパパッとね半コースだけで、ご飯食べるところも一応ねなんか天丼屋さんでここ良さそうかなと思って選んだとこが一軒そこくらいですね。であとはあの二輪館ね、取り付け、待ってる間はもう近くブラブラしとこうかなと思ってますけど、
はい、できるだけあの施設の中とかそういうところにはいないようにね、まあできるだけ、まあ、まあマスクはしますけど、はい、ということでそんな感じで考えてます。あのあっこかな、あのあたりもう近いと思うんですよ、うん、この花粉のあの鼻に詰めるやつもなんかはめた時はねそこまで違和感がないなと思ってたんですけど、ずっとはめてるとやっぱりねちょっと鬱陶しいなという感じは増してきますね、やっぱりね。これ何センサーとかではないよね、違和感だけかな。感応式って書いてあるけど何もないよね。あ、てか向こうだけか、向こうだけ丸いのついてますね。ここは何もついてないから、夜間だけかな。はい、長いな。なんかこう長いと心配になってきますよね。なんか押しボタンとかしないといけないのはあるんかなとかね思っちゃいますけど、よし、ナビは次ね立ち寄った時スマホナビにやり替えましょう。そうすればインカムが使えるんでね、とりあえずね。あら、今漢字中になった、後ろトラック来たら、やっぱりセンサーがどっかにあったんか。上にもなかったのにな。あ、あのカメラみたいなやつかな。ちょっとちょっと、それやったらバイクの、バイクの、いや、すぐ変わりましたね。あれもなんかあの感知式とか書いてあるけど夜間だけしか動いてない。だからそれより夜間感知式かなんか書いてくれてたらいいのに、なんか感知式しか書いてないのに夜間しかそれが機能してないみたいなとこありますよね。あれちょっと嫌ですよね。どっちみたいな。でか、看板でか、でかいけど、どこなのかな。愛の土山って書いてるけど、何、どこ、え、どこどこどこ、あ、これか、あ、これか。ちょっとちょっと、なんか看板手前にでかく書きすぎて余計分かりにくいっていう。よし、あ、団子や、団子食べようかな。はい、とりあえずハンコもらいに行ってきます。はい、じゃあね、とりあえずこのハンコをもらいに行こうと思うんですけど、多分あそこかな、あっちの方でしょうね。だいたいインフォメーションセンターにあると思うんで、あ、こっち定食屋っていうか食事か、こっちかな。さあどうでしょう。もうちょっとやっとこう。やっぱりこういうところにありますよね。よし、とりあ
ね、お団子食べて、お団子食べていきましょうかね。よし、ちょっと団子買いに行ってきます。はい、じゃあね、団子買ってきました。みたらし団子120円、ね、あとコーヒーと、ちょっと風が強いんでね、離すと落ちてしまいそうで、あんまりもたもたもしてられないんですけど、今がね、時間が10時過ぎ、です。だから12時半までに使わないとね、ご飯食べてね、ということで、食べたらすぐ出ようと思います。ではでは。はい、ね、そしたら行こうと思います。今もうセットしました。次行くのがマーガレットなんとかっていうね、とこなんですけど、ヤフーカーナビに切り替えました。で、もう失敗しててね、なんていうか、ライトニングのやつが、USB-C のケーブルね、しか持ってきてなくて、ちょっと充電がね、できないっていうのと、あと結構もう時間がね、なくなってきてて、ちょっとあんまり悠長に団子食ってる場合じゃなかったっていうね、感じになってます。はい、まあお風が強い。とりあえずまあそんなめちゃめちゃ急いでね、行くつもりはないんで、あれなんですけど、まあ遅れるわけにもいかないんで、とりあえずまあ道の駅だけ行ってもパッとね、用事を済ましたいと思います。で、もともとご飯を食べてからね、まあ行こうかなと思ってたんですけど、ちょっと時間的にもしんどいんで、まあ途中の道の駅で時間があればそこでちょっと食べるか、もしくは、風が強い、強いわ。ちょっとカメラ上向き、このぐらいかな。はい、だから、まあ、二輪間でこうね、ETC 取り付けしてるもらってる間に、ご飯食べるか、まあしようかなと思いますけど、はい、まあ、どっちかね。とりあえずあんまり悠長に何ていうか団子を食ってる場合じゃなかったということが、分かりました。ただいま10時18分ね。一応もう一個の道の駅着くのがもう10時59分ということで、まあちょっと走りますよね。多分街中っていうか、山の中じゃないので、それなりに信号もあるし、まあ今も前にも見えてきましたようにトラックとかもいてるんで、そんなにね、こうスムーズにさーっと行けるような感じはないと思うんで、おそらくちょっと時間見ながら行きたいと思います。はい、ではでは。はい、ちょっとね、いろいろ、まあ、走りながら考えてたんですけど、ちょっとね、そう、なんとかな、なんとかマーガレット、なんとか、なんとかばっかりやった。行こうと思った道の駅はもう、今回はちょっともう諦めます。もともとのルートからちょっとね、外れて、なんていうかな、そこを、に行く予定だったんですよ。そこに行ってからまた同じ道戻ってきて、なんていうかな、だからわざわざ行くっていう感じのとこだったんで、まあそれもちょっと寄り道すれば行けるかなと思ってたんですけど、時間的にね結構しんどい感じになってきてたので、で渋滞とかもしあった時のことを考えると、まあ、約束に間に合わなかったらちょっと大変なので、今回は諦めることにしました。だから、今は行こうと思ってるのが、なんていうとこだったかな。なんかお寺かなんかの、とこなんですよ。お寺かなんかの道の駅？ちょっと、今パッと出てこないですけど、そこに行こうと思います。ここがね、一番ちょっと通り道で、
滋賀と三重の県境で、まあまあこのこういう機会に行っとかないとちょっと行けないんじゃないかなという感じのところだったんで、まあ、ここは寄りたいと思います。でそこに到着するのが11時8分で、そこからも、まあ、なんか山の中腹っていうか山の中にある道の駅なん でそこから山を越えていって、まあ、二輪館の方に行くという感じになってます。はい、ということで、まあちょっとね、残念なんですけど、まあこういう旅に来ると、前もそうなんですけど、基本的にね、あんまり、こう、急ぎたくないっていうかね、ぼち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 行きたいっていう、そうな感じなんですよ。風も強いし、でも景色は綺麗だな。景色は綺麗だけど、うわー、風が、うわー、なんかこうシールドのこの、僕2枚シールドね、スモークかかってるのが上にこう二重になってて、トンネルとか入ったらスモークのやつをこう1枚上げたりできるやつシールド使ってるんですけど、その黒い方のシールドがなんかカタカタ動く。風が強い。今これ1号線東海道ですかね、東海道を走ってます。もうちょっとしたら右に曲がるみたいですね。よく考えたらインカムにつないでなかったな。これでも多分インカムの音もね、一回ちょっとチェックをしてみたんですけど、インカムの音は多分ね、録画してるこう音声の方に入らないと思うんですよね。なんか入るようにしたら面白いかなと思ったんですけど、ナビの音声とかも聞こえてね、ちょっと難しそうなんで諦めました。次の交差点を右ですね。ここはやっぱりかなりあれですね、車通りが多いですね、1号線。よいしょ。さあ、ここ曲がったらちょっとは、ああ、でもでっかいトラックがいてるで。これは山越えをしていくのかな、このトラックも。それともなんか高速とかの乗り場があってとかなのかな。ちょっと土地勘が全然ないので何とも言えないですけどね。この前走ってる奈良の山のとこなんかは何回もこうツーリングでね、走りに行ってるんで、まあ何せ信号がないっていうのがね、いいですよね。山道基本的に好きですしね。はい、とりあえず、まあ、ぼちぼち行きましょうね。風が強い。なんだろう、なんかあったのかな。つぼろめなってる。風が強い。これでもあれですよね、このV ストは結構こう重たいっていうか、まあ僕が重たくしちゃってるのもあるんですけど、エンジンガードとかなんかもいろいろつけちゃってね、一体何キロ今あるのかよくわからないですけど、重たいで、そこそこはこう、なんていうか安定してますよね、強風が吹いても。プラス僕の体重も重たいっていうね、こうずしっとした感じの、走りになってます。機敏さは全くないですね。
僕が乗ってる限りは。でもちょうどいいですよ、下道をこうとぼとぼ走っていって、山道走るのもトルクがあるし、なんていうか、ただあのなんていうか、僕奈良市の段階であのスプロケット、前もちょっと話してましたけど、標準でついてるのが14兆ついてて、15兆にもうあの早々にやり替えてしまったので、まあ今結構車重が重たくなってしまったので、どうなのかな、下道もし走るのがメインだったら14兆にもう一回戻してもいいかなと、なんとなくちょっと思ってるところです。まあ、高速また ETC つけたら乗る機会も増えるかもわからないんですけど、なんて言うんだろう、ちょっとこう低速域での機敏さがこうちょっと薄れた感じはやっぱりどうしてもするので、まあ一回戻してなんかこう違いを楽しみたいなという感じもしていますね今。まあだけど全体的に見ると15兆の方が良かったってなるのかもわかんないですけどね、皆さんまあそんな感じでおっしゃってますんでね、はい。まあただ絶対違うのは皆さんの体重と僕の体重は確実に多分違うと思うんですよね。95ぐらいありますからね、100キロ、95と100の間をさまよってる感じですから、やっぱりどうしてもね、よいしょ。今日は平日なんですけど、まあ春休みですからですかね、あのバイクの人が結構ねあのすれ違ったりしますよね、挨拶してくれたりもしますね、学生さんかな。春休み終わってるんじゃないかな、でも4月も入ったから、まあまあ大学とかだったらまだなの。結構ね荷台とかでつるんで走ってるバイクも時々すれ違います。今日はああいいな、こういうのんでなんかこうのんびり行くのがこのバイクいいですね、本当に気持ちいい。お風だけがこれ本当になんかちょっと今日は絶対ドローン飛ばせない日だな今日は。これは上行ったら何メートルくらいあるのかな、下で風速多分6、7くらいはあるんじゃないかな。意外とねあのファントムクラスのドローンだったら風速本当に10メーターくらいのとこでもある程度ね機体は結構傾いたりしますけど飛んじゃうんですよね。やっぱりモーター出力がちっちゃいドローン、あとまあ当然プロペラの径もちっちゃいドローンはまああの向かい風になるともう全然ダメになってきますよね。風にこう流されると GPS でこう自分の位置を維持しようとするんですけども、機体がその時点でもう結構ね傾きまくってますもんね。ああやっぱりね危ないですよね、本当に風は危ない。風が強い時は本当にちっちゃいドローンは絶対飛ばさないように、まあでっかいドローンでもね、当然まあカタログにも書いてますよね。これは曲がるんかね、右ですね。あれ音声入ってるかなこれ。よいしょ、このトラックはずっとついてくるんですね。
トラックの後ろだと前は見えないけど風もあんまり来ないのかな。おお。あー、なんか田園風景が。皆さん分かりますかね、この風。今あのヘルメット内のマイクにしちゃってるんで、もう風切り音ほとんど聞こえないかも分かんないですけどね、結構ヘルメットが左右に振られる感じで。高速とかだったらね、それは当然ありますけど、なんか下道でこんなになんかこうヘルメットが左右に振られるっていうのもね、なかなかたまにありますけど、なかなかの風ですよ。はい。まあ、とりあえずちょっとまだかかりそうなんで、11時9分、今が10時36分、あと20分くらいはかかりそうなんで、まあ、ぼちぼち行こうと思います。ではでは。はい、どうも。まだもう少しかかりそう。おー、風が。もう少しかかりそうなんですけど、まあ、ちょっとなんか風景が綺麗だなと思ってね、カメラ電源入れてみました。もっとね、なんか山したところにある道の駅なのかなと思ってたんですけど、なんかね、さっきからちょっと山入ったらもうこんな開けたね、畑した、ところが、出て、そういうところに出て、でまたちょっと山に入ってみたいな。まあ、山区間がそんなにね、ないんですよ。はい、で山の中入っていくんかなと思ったんですけど、まあ、地図を見てる限りはなんかねそんなこう山の中になさそうな感じに思えてきたんですけど、ああ綺麗だな。奈良もね、なんか奈良もなんていうか、こうもう南半分山なんで、こっちかな、南半分全部山なんで、北側ってね、こういうなんかこう開けた畑のところってね、ないことはないんですけど、だけどそんなに多くは、お結構凝ってるな、すごいな。たまにありますよね、こういうね、結構凝ってる人がね。あれなんか怖いですよね。どう考えても渡ってくるような人に思えちゃいますよね。はい、ちょっと話がまたそれましたけど、だから奈良県のね、上半分、北側は、こういう風な畑がバーンと開けたところもないことはないんですけど、そんなに多くはないんですよね。だからなんかこう畑がダーンとこうね、一面開けてるところを走るとなんかこう新鮮な感じに思えてきます。これを右か、ここを右、信号はないんだな。なんか大きい道路だからありそうな気がしたけど、はい、ここからまっすぐなのかな。八風街道でいいかな、八風街道書いてますけど、はい、11時9分、まあまあ予定通りですね。だから、このままうまくいくと12時20分とか道の駅にちょっと寄ったりするんで、本当に12時半ギリギリぐらいになんかなりそうな感じがしてきましたね。やばいですね、ちょっと道の駅は。あ、なんかこの永源寺でいいかな、多分ここのお寺の近くの道の駅なんですよ。有名なお寺みたいですけど、
あんまり僕はわからないですけど、本当だったらね、時間があればそのお参りとかもちょっとね、立ち寄ってプラッとできたら一番いいんですけど、やっぱりこういうのは時間あれだな、もうちょっと余裕持ってこないとダメだな。せっかくね、三重の方まで行くからどっか寄れないかと思ってルート組んじゃったんですけどね、経由地あと10キロって書いてますね。はい、じゃあとりあえずもうちょっと走ります。お、ナビで経由地が見えてきましたね。あと 1.5 キロ。ここのところもなんか調べてみたら、あれ なんだかな、ここだったかな、多分ですけど小学校か何かの廃校になったやつを改装してとか書いてたのが多分ここだったと思うんですけどね。永源寺ダムカレー、なんかダムカレーってどこ行ってもダムカレー、あれダムの近くではありそうな気もするしますけど、永源寺ダムカレーっていうね、のが有名と書いてた気がします。はい、ということで結構ねライダーさんも来るような、多分今日はねそんなにね、来てないと思いますけど、平日なんで普段は結構ねバイクとかでも止まってる道の駅だというふうに Google マップのコメント欄には書いてましたね。あ、そうそうそう、バイク専用のあれじゃないかな、でっかい駐輪場っていうかあるって書いてたのもここじゃないかな。もうだいぶ桜はもう散っちゃってますね。もうちょっと咲いてたら綺麗なんだけど、あ、来ましたね。ここですね、奥永源寺って書いてますね。あ、やっぱり、あは、二輪専用駐輪場って書いてますね。とはいうもののこっちに、あ、こっちにあるだけか。はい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 、ここはもう時間がないので、とりあえずもうパパッとちょっとハンコもらってきますね。はい、じゃあ、ここね、奥永源寺渓流の里に行くな。本当にマジで体育館ありますよ。どこにあんのかな、南部ですか。本当はもうちょっとゆっくり見たいですけど、こういうとこにはないよね。ここかな、ここかな。すいません、ちょっとハンコだけ借りていいですか、ごめんなさい。いやいや、すいません。よいしょ。ありがとうございます。はい、ありました。とりあえず、はい、今日はもうちょっと時間がないんでね、本当はゆっくり見たいですけど、
なんか面白そうですね。なんかお店閉まってるとこもありますけど、本当の小学校、昔の小学校ですね。ああ。はい、まあ仕方ないんで、とりあえず今日はもう行きます。ではでは。はい、ではね、とりあえず今から行きたいと思います。よいしょ。結構大きいバイクばっかりがいっぱいいてますけどね。さすがに大型ね。乗りたいなとは思いますけど、ちょっとね、やっぱり通勤にはもう確実に無理ですよね。通勤用とか入ってくるとね。よいしょ。はい、ゴールが12時24分。ギリギリだな。これ、一回飛ばしてよかったな。もう一個道の駅行ってたら確実にアウトでしたね。ご飯食べる時間も全然ない。まあ仕方ないですね。はい。ここから山道に多分なると思います。ここからはね、おお綺麗だな。あ、キャンプ場だ。あ、なんか良さそうなキャンプ場ですね。なんか結構こう綺麗な河原のところで、河原のところまでキャンプ、おー、なんかこう、なんか良さそうなキャンプ場ですね。今も平日でも結構ね、キャンパーの人いてますよね。やっぱりバイクの人も平日でも結構こう行ってたりするんで、まあ、年配の方が多かったですけどね。さっきの道の駅でもチラチラバイクの服着てね、着てる方いてましたけど、もうバイクのね、このウェアもね、本当に困ったもんで、僕はもうワークマンで最近ずっと通勤で、まあ、着てるっていうのもあるんで、まあ、本当はね、なんかこうツーリング行くときくらいは、なんかちょっともうちょっとかっこいい服、着てもいいかなっていう感じもせんではないんですけど、服がね、もうバイクのウェアで、なんか細身で、あんまり大きいサイズがないんですよね。っていうか僕が入るようなサイズが、なんかね、あんまりないんですよ。試着してもちょっときつかったりするんですよね。本当に困ったもんでね、特にパンツもうちょっと大きいサイズ作ってくれないのかな。だからどうしてもね、なんていうかな、ちゃんとしたバイクウェアちょっと、まあ着たくても着れないっていう感じになっちゃってるところもありますね。最近あれですよ、このリアのパニアケースも海外から輸入して個人輸入っていう感じでやって買いましたけど、バイクのウェアなんかももしあれだったらね、ちょっとサイズが非常にちょっと心配にはなりますけど、海外から輸入して買った方がいいのかもわかんないですね。ヘルメットも僕ね、頭が大きいんですよ。これ新井のヘルメットなんですけどね、XO サイズ、なんか特大モデルがねあるんですけど、その特大モデルね、ヘルメットの種類がねそんなに選べないんですよ。カラーリングもね
当然あのなんていうかあのこう。いろいろグラフィックがこう入ったようなやつっていうのはもう売ってないし、ちょっとね困ったもんなんですよ。だからヘルメットももしあれだったら海外からね買った方がいいのかなとも思ったりもしてたんですよね、サイズ的に。あの海外のあのイタリアメーカーかな、あれ AGV かなんかいうやつも日本に輸入してる代理店があって、なんか日本仕様にちょっとしてんのかな、多分中のパッドとかもちょっと違うとか言って書いてるのを見たんですけど、あのでっかいサイズのやつはねなんか知らんけどないんですよね。で海外のそのサイトを見るとでっかいサイズのやつがあったりするんで、で、まあ、基本的にその日本の安全規格、ヘルメットの安全規格ねちょっと今パッと名前が出てこないけど、あのそれには当然あのなんていうか検査をしてないんで適合してないっていう。でもあのとりあえずどう法律的には多分そのなんていうかバイクのヘルメットとしては別に使えるはずなんですよね。だからもうそれでもいいかなと思ったりしてます。ただまあヨーロッパの規格の安全規格は多分ヨーロッパの方が厳しいと思うんですよね。だからまあ安全性は問題ないにしてもヘルメットのこのサイズ多分なんていうかな、頭の周りよりもこの頬のあたりがなんか外人の方がちょっとこうシュッとしてる感じがするんで、まあ、それも大丈夫かなと思ってね、勝ったはいいけどきつかったみたいなのになるともう最悪だと思うんでね、そこら辺ちょっと心配ですけど。あとはこの新井の今ヘルメットでシールドが2枚が重ねになってて、こうスモークシールドでね、こう眩しい時は下ろしてみたいな使い方をしてるってさっき言ってたと思うんですけど、今トンネルに入ってね、上のスモークシールドだけ上げましたけど、やっぱり こういうのがね使い方ができるやつのヘルメットってあんまりないと思うんですよね。だからなんかそれで大きいやつなんかいいのないかなと思ってちょっと探してます。結局なんかこう洗いのやつでまた買い替えるって言っても今と同じやつか、それともあのなんていうかもう一個いいあの RX7 かなんかなんかそんなん言うやつね、それはなんかこうダクトとかもこうレーシーな感じでなってて、なんか僕の今の乗り方にはあんまり合ってない感じもしますね。本当だったらこのバイクだったらちょっとアドベンチャーモデルなんで、なんですかオフロード的な感じのヘルメットがよく似合うんでしょうけど、そんなやつがないんですよね。ということでまあ結局服もあのヘルメットもサイズが一番の問題になってるっていうね状態に、なってます、僕の場合は。はい、ここのトンネルも長いな、すごいな。ここら辺は何なんだろう、鈴鹿山脈になるのかな。あまりこっちの方に来て下道で走るっていうのはないですね。道の駅回るっていうのやってなかったら多分こんなとこ走らない道ですからね。大体はもう高速か、あの奈良の、まあ、天理っていうとこあたりか名阪国道っていうのであの鈴鹿の方にね、抜ける道がありますけど、高速みたいな自動車専用道路、それ通って行くのが大体ねもう普通のルートになっちゃってたんで、下道通ってこういうので行くっていうのはない、ね、
まあ、なんか新鮮な感じしますよ。でもその代わりね、ここからもうね三重県の方入っていくんで、道の駅はねあっても寄っても仕方がないので、もうそのままね、二輪館の方へ行くという感じになってます。長いな、しかし。はい、ということで、まあまあちょっとまだ12時24分、1時間くらい走らないと、1時間弱ですね。今11時27分ですから、ということで、あ、出口が見えてきた。まあぼちぼちまた走っていこうと思います。なんか景色が良ければね、また撮っていきたいと思います。はい、ちょっとトンネル開けたとこの景色は撮りたいから、ちょっとそこまでは行きましょう。どんな感じなのかな、山々してんのかな。あー、天気がいいな。まあ、なんかそんなめっちゃ開けたっていう感じでもなかったはいはい、ではでは、また撮ります。はいはい、12時23分ということで変わらずですね。まあ、あの予定通りに、来てると予定通りというか、まあ、最初の予定から狂ってますけどね、一応順調に、来てます。ちょっとナビの通りに行かずに、ちょっとね、多分こっちの方が近いんじゃないかなと思って、さっきできるだけこう町の方に行かない方が信号も少なくて交通量も少ないだろうと思って、ちょっと遠回りでも、ナビのルートをちょっと無視して、今行ってますけどね。これも左って言われましたけど、街中は多分ねそこそこ昼時だけど、それなりに信号もあるし混んでると思うんだけどな。あ、ナビのルートがまっすぐ、あ、僕を持ってるところの道になりました。大体こっちの方が、あ、12時16分着になった。てことはこっちの方が早かったよねなんじゃそりゃ。ていうことは多分ナビで時刻が早くなったっていうことは、こっちの方が距離が短いっていうことなのかな。どっちしろ元々のルートで20何分でなってたやつが、多分渋滞とか信号とかかかったらもっと長くなるから、ダメや、で最初からこっちでよかったんやないかっていうね感じになってますけど、はい。これね、あの今だいぶマシになりましたけどね、右が山なんです、山手なんですよね。鈴鹿の山の方から多分風がね吹いてきて、ずーっと右側からこう、なんていうかな、風がヘルメットに当たって結構ねしんどいんですよね。でカメラをやっぱり前につけてるんで、余計にこう風がやっぱり、あの、なんていうか、風の影響を受けやすいんですよね。さっきまでバイクとかもこう結構振られるようなくらいの風が吹いてたんで、まあ、今もちょっと開けたんでまた吹いてきましたね。結構一方向からずっとこう風吹かれるのってすごい嫌ですね多分カメラをねつけてる影響大きいですね。あの今まで僕はあんまりねカメラをヘルメットにちょっと振られますけど、あのカメラをヘルメットにつけて走るっていうのはあんまりなかったんでね、この前のあの奈良のそのね山の方に行った時が結構つけてた方
だと思いますね。初めてっていうわけではないですけど、長時間つけてのツーリングっていうのは、で前のその奈良の山へ行った時はあのヘルメットの口の部分にあのなんていうんですかね、こうベチャッとこうかましてやるような付け方してたんですよ。ゴムのこうなんていうかな、部品でこうバシッとつけてベルトでくくるみたいなね。で今回はまあこれもやってる人いてますよね。あの GoPro のこのなんていうかな、ユニバーサルステイっていうか、何個かつないでね、調整するやつをつけて、でちょっとね右側のとこに両面テープでアタッチメントつけて、であの脱落防止の紐もつけてっていう感じで、今日はつけてやってます。ちょっとこっちの方があんまりねこう長さが出てくると結構カメラがブレるんじゃないかなと思ってね、もうこの前の奈良行った時は口のとこにベチャッとつけてやってたんですけど、ちょっとカメラをねそのなんていうか道の駅着いたりした時に取り外して撮影するのがめんどくさいなと思って、それでちょっとねアタッチメントでパチンとすぐ外せる方がいいなと思って、でそっちの分に変えてみました。ここは左ですね。まあ多分ですけど、そんなにブレは出てないんで、多分ちゃんと撮れてると思います。おそらく一応手ブレ防止はね、今日も前の時もねどっちもオンにしてるんで、ちょっと画角は狭くなりますけど手ブレはしっかりね聞いてくれてると思います。オズマアクション結構手ブレがねしっかり聞いてくれるんで、なんていうか僕も GoPro 使ってましたけど、オズマアクション使い出してからねもうオーズマアクションいいなと思うようになりましたね。どうなんかな、ドローンやってたから DJI に対してすごくこう好意的な印象を持ってたっていうのもあるのかもわかんないんですけど、だけどねなんだろう、トラブルが少ない気がしますね。オーズマアクションの方が GoPro は今 なんだ最新型は8か、まあ最新型は僕持ってないですけど7までは持ってましたから、まあ使ってる時にやっぱトラブルがね結構ね困らされるような、いきなり止まったりとかちょっとねなんかおいおいっていうトラブルが結構ねあったり、あと外部マイクのアダプター、純正のちゃんとしたアダプター使ってんのになんかこうちゃんと取れなかったり、ノイズが混じったりとか、なんかね今これはオズマアクションに社外品のマイクアダプターをつけて撮ってるんですけど、非常にマイクアダプター自体もUSB-C のとこにコンパクトにカチッとはめるだけで、でマイクも音声がちゃんと撮れて、で充電も、できると、だから充電しながらいけるっていうね、ずっとこの赤いケーブルで充電をね、充電というか給電しながら、撮影をしてるんですけど全く問題がないっていうね。で当然オズマアクションも僕の場合 4K60 フレームで撮ってるんで、ずっとぶん回してたら熱持ってくるんで、これはもうどのカメラでも仕方ないと思うんですけど、いずれは止まるとは思いますけどね。だけどバイクで走ったりしてる分には風がねそこそこ当たるんで、真夏の炎天下ってなるとかなり厳しいと思いますけど、どうだろうな、 GoPro よりは全然トラブルが、最低限 GoPro7、よりは
全然オズマクションの方がトラブル少ないと思うし、まあ、最新型の分いろいろレビューというか見ててもやっぱり同じトラブルは抱えてるみたいで、あんまりね、うん、だからちょっとトラブル悩まされてる人は多い気がしますよね。てかGoPro はGoPro Fusion 360度カメラあれで結構痛い目にやってるんで、もうメーカーとしてすごい不信感が出ちゃってますよね。なんかそのやっぱりトラブル出た時のそのサポート体制っていうのは大事ですよね。困った時にちゃんと助けてくれるところじゃないと、なんかもうね、もういいわってなっちゃいますよね。困った時にちゃんと助けてくれたらね、やっぱりちょっと高くても、ああ、やっぱりこのメーカー好きだから買おうって なりますけどね。だけど、うん、やっぱりそういうのはありますよね。故障とか初期不良なんていうのはどのメーカーでも大、まあ、多かれ少なかれ絶対あることですからね、やっぱりね。それは仕方ないと思うんですよ。この、 Vストに関しても、このね、ハイビームのスイッチのところがちょっと水入ったりなんかしておかしくなったとかね言ってましたけど、ただそこでちゃんと対応してくれるかどうかですよね。はい、ということで、まあまだもうちょっとかな、12時17分着でだいぶあと10分くらいかね、10分くらい喋っときますか。なんていうか、僕ね、だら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 喋るのがね、なんていうか、こう一人でずっと走っててもね、なんかこう録画を止めて喋るのやめたらね、なんか寂しくなってくるんですよね。だからずっとまたすぐつけたくなっちゃうんですよね。一回録画開始するとすぐ止めれなくて、だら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 喋っちゃうっていう。感じになってますけど、皆さんはどうなんでしょうかね。もうどこ止まんのかな、そこか、はい、まあまあ一人でやってて撮影もしてないのに喋ってる人はいてないでしょうけど、この撮影行く時なんかはね、音楽もかけないんですよ、本当に。あ、だから余計にね、なんか寂しくなってきちゃうんですよね。まあ、撮影してない時音楽かけろって話なんですけど、うん、なんか不意にこう自分が気になるっていうか、風景とかなんかこうね、撮りたいって思った時はもうすでに遅いですからね。かといってずっと分回ししてたら SD カードまた交換交換していかないとダメだから、ずっとは分回しできないし、なんかちょっと悩ましいところありますけどね、そういうのは。まあ今なんかもう街中入ってきてるから、なんもそんなに撮るもんがないっちゃ撮るもんがないんですけど、みんなお昼時ですね。お腹は僕はあんまり空いてはいないですけど、さっき団子食ったし、みたらし団子。ねえ。そこそこ美味しかったですよ。めっちゃ美味しいっていう感じでもなかったけど。うん。まあ、団子だからそんなにね、130円だったかな。まあそう考えると結構いい値段かな。みたらし団子1本ね。この辺りはお昼ご飯食べるとしたら、本当は四日市トンテキとかが有名だと思うんですけどね。本当だったら多分そういう店に行って食べればいいんでしょうけど、今コロナとかいろいろあるんで、まあ、あんまりね、
人がいてるところには行きたくないんで、本当はコンビニで買って外で食べるとかにしておきたいんですけどね。ちょっと時間の加減でも二輪館の近くに何があるか、まあコンビニくらいあるでしょう多分ね。なんか買って外で食べればいいでしょう多分。空いてるお店があればそらお店の中で入って食べてもいいでしょう。はい、あ、もうちょっとですね。あ、間に合った間に合った、よかったよ。 4.8 キロ、12時17分着。一応ね、もう3月の半ばくらいから予約してたのかな。もう事前に4月からその ETC のキャンペーン補助金とかが始まるのを知ってたので、3月の半ばくらいから予約をして、でまあまあ休みで行けそうな日っていうことで予約をしたんですけど、うん、結構ね、あの混み合ってるのかな。何回か電話もらいましたよ、あのそのお店から。とこれは向かいさせてもらうかな。で、あの1時からの予約なんですけど、一応あの30分前までには来てくださいっていうことで、12時半には来てくださいって言われて、だからあの前に予約入ってる人とか多分混み合ってるのかな、だからできるだけこう間が空かないように作業を入れたいっていうことなんだろうなと思ったんですけど、あとはあのあれね、車検証、あの登録証かな、新居やから、登録証のと、免許証ね、持ってきてくださいっていうことと、くらいかな。これまた右曲がらなあかんはずやけど、まだもうちょっと先かな。まあそんな感じですよ。だから結構ね、混み合ってるんじゃないですかね、中部地区で。特に僕が今行ってるところ二輪館は、一番関西の方からもまあまあ行けなくはないっていうかところなんで、多分そっちからも結構ね来てるんじゃないでしょうかね、あのさ、その ETC 取り付け、まあツーリングがてらちょっとね、あの僕みたいに来るっていうのは全然ありな距離だと思うんで。まあ、多分結構いてはると思うんですけどね。やっぱりあのもともと ETC 二輪の ETC 高いですよね。高すぎますよね。なんかボラれてる感が。僕前に RVF 乗ってる時はつけてたんかな、 RVF の400 ね、一番あの後期型の最終モデルですよ、トリコロールの。あれ乗ってたんですけどね、その時にあれは日本無線だったかな。今でもありますよね、あれ日本無線っていうとこなくなったのかな。なんかあのそこの ETC をつけてたんですけど、つけた時も高かったですよね。 ETC だけはね、まあヤフオクとかでね、ちょっとまああんまり良くない感じですよ。もう登録済みの ETC ね、落札するとか、まあまあそんな落札しても再登録ちゃんとしとけばいいんでしょうけど、まあそうしなくても使えちゃうのが問題だと思うんですけどね。まあまああのヤフオクでも結構ね、オークションで買ってもメルカリとかで高いと思うんですよ、二輪の ETC ね。で補助金とかが入ってくるんだったら、それだったらもうヤフオクとかで買うよりも絶対補助金とか使った方が逆に安いとか、あと新品だし保証もついてくるしっていうのがあったりとかするんでね。
ていうかもだからそもそも元々の値段が高すぎるんですよ。で作業工賃ケビローにもなかなかねそれをさせてくれないんですよね。 ETC の場合はネットで売ってないし、物自体本当は物自体をちゃんとねネットで売ってくれて、取り付けをね自分でやって、で登録だけをこのお店に持っていくっていうのをねさしてくれたらいいんですけど、なんていうか日本ってなんかいやらしい利権が絡んでそうな気がしますよね。またね、登録自体はだってその店舗じゃないと絶対できないんだから、ネットとかで部材だけ売ってくれてもいいんだけど、そういうお店全然ないですもんね。ちょっとどうかと思うわ。なんか闇がありそうな気がする、だからとりあえず二輪の ETC ね、全然こうお店に持っていかないとつけれないっていうのと、あとだ工賃結構取られますよね。ねえ、だからまあちょっと最初ね、だからバイク買った時につけるっていうの選択肢はちょっと僕の場合なかったんですけど、キャンペーン絶対やるやろうからその時に狙っていこうと思ってたんでね。で思ってたらまあ中部地域だけですけど、そういうキャンペーンがね、出たんで、まあ、それで行こうっていう話になったんですけどね。で話また変わりますけど、これさ、ブイストのパニアのね、メーカーの割引、あれですよね、まだ始まりましたよね、4月から、2021年4月からね。いつまでだったかな、6月くらいまで、夏くらいまであったような気がしますけど、サイドとすいません喋りすぎですね、サイドパニアとトップケースね、3つ3点セットで、買えば2万なんぼ3万弱くらいなんかこう割引いてくれるっていうかね、そういうキャンペーン、そういうキャンペーンですけどね。僕はいけるかな、いいかな、ちょっと僕だけ行こう、1台くらいは止まれるわ。はい、そういうねキャンペーンまた始まりましたね。まあもともと僕は買う気なかったですけどね、そのまたね違う動画で、パニアケースの紹介、あとネットでこうヨーロッパというかイタリアの方から、まあ、買ってどのくらいの日数とか費用で買えたかっていうのをご紹介したいなと思うんですけど、なんていうか多分僕の買ったジビのケースのセットの方が、もともと僕トップケースは持ってましたけど、例えばそれも合わせて全部買ったとしても純正の割引いた割引が入った値段より安いんですよ。だからで、まあ純正のパニアってすごい頑丈に作られてますし、まずバイクの鍵で開け閉め取り外しができるんで、すごく便利な面もすごいいっぱいあるんですけど、まず容量があんまり大きくない側の割に、だケースの外面のとこの厚みがすごいあるみたいですね。あとまあその頑丈でいいんですけど、まあ、そういうところがあって、あとバイクの鍵が結構長いので長さがあるんですよね。だからパニアケースに挿してなんかやってる時にベキッと折ったりとか曲げたりとかするっていうのも結構ね、何人かの方が書かれてたん でそれでちょっとね、いやちょっとそれだったらもうジビかなと思ってね、もともとトップケース持ってたんで、ああいい時間やな、12時15分前、危ない危ない、本当にさ、これ曲がらなあかん、こっちやな、
本当にもうおいおいやな。これが今これ東海道に入ろうとしてんのか。どっかで東海道外れたんやなんじゃ。なんか混んでますね。にぎわってますね。街中。はい、ということで、まあ、とりあえずもしね、ブーストを、買おうという人、僕、そうそう、これもまた紹介、一応ね、トップケースの、ステイとかは何も買ってない、何もっていうか、専用のステイとかは何も買ってないんですよ。ホームセンターで、ステンレスの厚みのある、なんていうかな、あれ、金具金具をね、買って、で、ちょっと微妙なタイミングだったな。行こうか行く前かちょっと迷っちゃった。そうそう、それでね、ホームセンターにある部材だけでね、つけたんですよ。ちょっとステンのやつでいいやつつけちゃったんで、いいやつっていうか、厚みのある、ちょっと頑丈そうな鉄の金、ステンレスの金具をつけたんで、ちょっとお値段はいきましたけど、まあ、なんていうか、同じような感じで取り付けができる、そのセットみたいなやつよりは、全然安い、安くつけれました。そう、トップケースの、取り付けの金具はね。だから全部合わせてもね、本当に純正の割引入った値段より安いんじゃないかな。だからまあ純正買わなくてよかったっていう、僕はね、いろいろ純正のいいとこもありますけど、綺麗に収まるし。はい、二輪館着きましたね。これはどこかな、ここかな、よいしょ、ここでいいかな、ここでいいかな。これちょっとあれやな、なんかそっち止めとこうわ。これね、この前ね、この斜めになってるところにちょっと止めちゃって、一回立ちこけさして、初めてちゃうかな、立ちこけ、こうハンドルを切った時にね、こっち側に倒れていっちゃったんですよね。本当に油断してました。はい、ということで、とりあえず作業お願いしてきます。ではでは。はい、どうも、ETC 取り付けお願いをしてきたんですけど、だいたい2時間くらいかかると言われて、とりあえずご飯を食べに行ってこようと思います。ではでは。はい、どうも、今ね、二輪館取り付けが終わりました。今2時28分ね、12時半から取り付けを開始して、まあ大体2時過ぎくらいに作業が終わった感じではありますけど、まあ1時間半、まあ、そこから帰り自宅をして今出るところという感じになってます。だからまあ滞在は2時間ですね。ご飯はね、もう結局そこにイオンがあって、フードコートが結構ね、ガラガラだったんで、そこであれですね、ご飯をいただきました。でも今からね、帰っていこうと思います。ナビをセットして、もうその通り基本的にね、帰っていきたいなというふうに思います。こんなもんかな、ちょっとカメラの映り具合がちょっとよく分かってないですけど、こんなもんですかね。で、多分ね、道の駅はもう寄らずに、もうそのまま帰ろうと思います。思ったより
取り付けの時間がかかったので、まあ、1時間くらいで終わるのかなと思ってたんですけど、なんか思いのほか時間がかかっちゃいましたね。はい、ということで、まあぼちぼち帰ろうとは思うんですけど、暑いな、暑くなってきた。インジケーターここにつけましたね。で、本体はシート下、アンテナはもともとボグステイをねつけてたんで、そこにアンテナをつけてもらいました。まあ、これでとりあえず、高速も大丈夫と。で、今回あの ETC の 2.0 をつけてもらいました。まあ、あの ETC 2.0 のキャンペーンということで、つける、まあ、本体と取り付け費用と、の合計から1万円、助成金がもうか、あの購入時点ね、支払いの時点で、引かれてる状態で、そこからさらに、毎月何名かなアンケートに答えて、やったら、クオカードが1万円分もらえますっていうのが、毎月あの人数は制限があるんで、まあ、僕が対象になるかどうかいまいちちょっとわからないんですけど、それをですね、あ、そうそう、それもあって時間がかかったんです。もうすぐにね、やっといた方がいいだろうと思って、応募しました。毎月人数が決まってるんですよ。なぜか月ごとでね、1ヶ月締めなんですよ。早いもん勝ちといえども、なんかなんだかなあな、ちょっとよくわからない。だ、それが当たれば、まあ、合計2万円、戻りがっていうか、まあ、お得に買えるっていうね、ものでした。まあ、こういうのもとりあえず知ってないとね、情報掴んどかないとなかなかちょっと使えないんでね。まあ、もしね、中部地域行けそうな人、まあ、いろいろコロナの問題とかあるんでね、まあ、何でもかんでもどうぞっていうわけにもいかないんですけど、まあ、こういうキャンペーンもやってますということで、僕はもうだからほとんどあれですね、イオンでもフードコートで食べて、その後も外をブラブラしてた感じで、だからもうほとんどあれですね、建物の中、二輪館の中でもそんなに滞在をせずに、もう手続きだけ済んだら外出て、まあ、喫煙所みたいなとこで掘ったりとか、なんかそんな感じでしたからね。なかなかあれですよね、ちょっと気を使いますよね、コロナね。次を右に曲がるみたいですね。よいしょ。暑いから前を開けてたんですけどね、ちょっとヘルメットにカチカチ当たって音が結構するんで、もう閉めましょうか、顎のとこまで。よいしょ。 ETC もね、なんか二輪のやつがちょっと高すぎますよね、ほんとね。で、ETC 2.0 じゃないとキャンペーン受けれなかったんで 2.0 しましたけど、なんかこう 2.0 の恩恵ってバイクのやつはあんまり受けれないですよね。結局割引くらいですよね。だからちょっとどうかなと思うんですよね。なんかね、車の ETC だったら多分渋滞の情報とか、あとなんか災害が起きた時になんかこうなんか情報を得れるとか、なんかそんなんがあるんですよね。だけど二輪の場合は本当に純粋に割引、あとはなんかセキュリティが強化されたとか、多分そういう風なものだけだと思うんで、あんまりね、メリットがないですよね。
でも値段は高いっていうね。まあ、キャンペーンがあったからっていうのと、あとあの旧セキュリティのやつはあと何年かで使えなくなりますよね。まあ、それがやっぱりあったんで、もうどっちにしろね、買うんだったら、もう ETC2.0 でいいかなっていうね。それがねなければ多分ヤフオクで安い ETC 落札して自分で取り付けて、多分この登録をもう一回ね、自分でそれこそ二輪館とかしに行ってっていうので終わってたと思うんですけど、だからちょっとね、なんかこう負担が大きすぎると思うんですよね。車のやつは、まあ、まだ安いですからあれかもわからないですけどね。海外の ETC っていうか、こういう電子決済の車のやつってもっと安いんだと思うんですよね、この端末の値段が。日本のやつは高すぎるような気がする。うわ風が、今回のキャンペーンもできればね、その中部地区だけじゃなくて全国で展開をねしてくれたらいいと思うんですけど、なんか中部地区のどこかの、高速が開通した記念みたいな感じでキャンペーンなってたみたいですけど、正直あんまり関係ないから中身読んでないんですよね。キャンペーンの割引のとこはしっかり読みましたけど、はい。あとね、鼻マスクね、生き品言ってた鼻マスク、ご飯の時に一回外したんですよ。なんかご飯食べにくいって言ったらあれですけど、なんていうか味がしないというか、なんかこう違和感がずっと鼻にある状態で食べるのがちょっとしんどかったもんで、で何て言うんですかね、僕買ったやつは台なんかそんなやつで3つ入ってる、そのパッケージっていうか、なんかプラスチックの箱みたいなやつに1箱に3つ入ってるやつが3箱入ってるセットだったんですけど、だからその1パック持ってきたんですよ。だから3つ持ってきて1個使ってて、でご飯の時に外して洗って、それをトイレでね、で新しいやつをまた今つけてるんですけど、そうびっくりしたのがね、外したやつがフィルターの部分がねもう黄色くなってたすごいな、これ黄砂なのか花粉なのかわからないですけど、フィルターの部分がね、通勤とかの時はそんな普通のマスクみたいなフィルターなんですよ、多分こう不織布的な感じのやつだと思うんですけど、通勤とかそんなレベルではね、なんていうか全然色は変わってなくて、なんていうか本当に効果あんのかなみたいな感じだったんですけど、今日ね昼ご飯の時外してみてね、びっくりしましたよ。なんかちゃんと外側のフィルターのところについてたからね、間違いなく黄砂とか外から入ってくるものでキャッチしたものがついてたんだと思うんですけど、すごいすごい本当にね。だからまあ実際は家帰って明日とかになってみないと、僕多分ね1日遅れぐらいでなんか喉痒くなってきたりするのかな。だから行って帰った晩に喉が痒くなったりすることが多いんですよ。なんかすぐにくしゃみ出るとかいう症状はね、まあ、あるのはあるんですけど少ない。喉が痒くなるのが一番苦しいんですけど、その症状が出るかどうかはまあね、今日の晩とか明日にならないとちょっとわからないんですけど、見た目はすごかったですね。いやいや本当
素晴らしい。これで効果があるんだったら、Amazon のコメント欄見てたら、この鼻マスクプラス、普通のマスク二重でしてたらもう最強だみたいなことをね、書いてる方がいてて、だからそれなりの効果はあるんだろうなとは思ってたんですけど、まあ、1個につきね10回くらい水洗いしても大丈夫みたいなんで書いてたんでね、まあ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 経済的にもそんなに負担にはならないんじゃないかなというふうに思ってます。何せ風が強い風が強い。ちょっと今日はねツーリングがてらもう予約もしてたんでね、ずっとね、それもあって来てますけど、まあ、本当はあんまりねまたコロナも若干増えてきてますから動かない方がいいんでしょうけど、もうちょっとしたらまた警戒、あれね緊急事態宣言出そうな感じもしてますよね。ちょっともう今年1年はダメなんでしょうね、2021年。本当にねなんか暗い気持ちになってきますよね。ナビはあんまり見てないんですけど、多分ね亀山の方、亀山市っていうところから名阪国道っていう、その朝来る時も言ってた自動車専用道路を通って、おそらく途中からまた山道に入っていって奈良市内の方に入っていくというようなルートだと思います。ざっくり大きなルート図で見た時のルートを見るとそんな感じでしたね。名阪国道は久々ですね、久々ですよ。GSX の時は125だったんで走れなかったんでね、またぐことはあったんですよ、その名阪国道の下を横切るとかそんなのありましたけど、久々ですね。あとなんか関西のライダーの聖地と言われてる、まあ、名阪国道の途中にある、あれ何だったかな、道の駅になってるんですけどね、何だったかな、出てこないハリ、まあ、道の駅はハリだったと思いますけど、まあ、サービスエリア的なやつですよね、まあ、高速じゃないんでサービスエリアではないと思いますけど、週末とかだったらすごいバイク集まってるんですよね、そこ。まあ、そこには前ね行きました一回ね。その時はだから名阪国道通れないんで下道でそこまで行ってっていう感じでしたね。はい。そこそこ車通りが多いですね。でも景色がいいな。ああ向こうになんか観覧車が見えるな。長島スパーランドかな？スパーランド？長島ランド？なんだったかな。なんかそんなんですよ、ね。これ道こっちで合ってんのかいな。合ってんのかな。まあいいや。とりあえずねあんまり遅くなるのはちょっとね、子供が遊ぼうって言ってね早く帰ってきてって言われたんで、まあ、あとワンちゃんの散歩くらいは行こうかなと思ってるんでちょっと早めに帰ろうかなと思ってます、ね、それに大体三重県がね道の駅寄っても意味がないっていうかスタンプ押せないっていうのもありますけどね、ちょっとそう最近今みたいなこう黄色とかになりかけた時のその
なんていうかな、止まろうかな、どうしようかなっていうのがすっごい怖くなりますよね。まあ、後ろはある程度確認はしてるんですけど、今までだったらちょっと無理してでも止まってたところをもう行っちゃうような感じに、一回後ろからやっぱりね、なんかトラックにね、ぶつけられたそのトラウマやっぱりすごい怖いですよね。なんていうか、まあそこまで大きな怪我にはならなかったですけど、恐怖感はすごく出ましたね。だからそのうちなんかね、信号無視で捕まりそうな気がして怖いんですよ、逆に。そっちも怖いんですよね。もう本当に、いやいやわ、怖い。ああ、いい天気やな。本当に花粉だけなけりゃな、この時期最高なんだけどな。ちょっと寒いくらいの方がね、ありがたいです、僕は。暑すぎるよりね。まあでも今日なんかちょっと迷ったんですよね。この中にもう一枚着るかっていうか、まあ着る必要はないだろうなと思ったんですけど、そのなんていうかな、それこそあのウルトラライトダウンをもう一枚持ってって、それ1枚にするか、そのこの何ワークマン防寒着1枚にするか、まあその暑さがねどのくらいになるのかなと思ってね、それがちょっと心配だったんですよね。ワークマン防寒着もいいんですけどね、あのパッドがねないんですよね。足のとこはパッとあったのかな、なんかスポンジみたいな、簡単なスポンジみたいなやつが入ってたんですけど、それはもうちょっと僕の足が太いのもあるんだと思うんですよ。動きにくくなるからもう取っちゃったんですよ。あんまり意味もなさそうなパッドやったし。ほらもうこれ止まっても横のトラック行くでしょ。僕後ろいてなかったから止まったけど、ねえ、なんか怖い、これバイクだけの話じゃないですけどね。あんであとなんかね、これさっき二輪館で言われたんですけど、これパッシングがねできないんですよ。これ今ねちょっと変に思われたら嫌だな。あれだけど、これ今ここ押しますよ、黄色いやつね。一応ここのライトはつくんですよ、青いやつね。だけど実際にパッシングになってないって言って、はい、上向きの状態にならないみたいなんですよ。おかしいなぁ。前にね、だから水がこのスイッチ部分に入って、それもハイビームですよ。そのとこに入って、で結局ハイビーム固定状態になったりしてたんですよ。だからバイク屋さん持ってって初期不良でスイッチ交換をね、してもらったんですけど、でハイビームっていうか、一応ライトのバルブ自体は LED バルブに僕変え、それは僕自身が変えたんで、それが何か影響してる可能性もないことはないんですけど、でもそんなことあんのかな。ちょっと今ハイにしてみましょう。ああ、やっぱりハイにならないな。前のトラック見ててもね、今パッシングしてますけど、ああならないならない。だから一回ノーマルバルブにもう一回戻してみて、ハイビームになるかどうかちょっと試してみようかなと思って、また帰ってね。もうなんかな、やっぱりトラブルは、まっすぐですよね。鈴木は前もだから GSX の時もエンストとかそういうのがあったんで、鈴木って減速系弱いんですかね。あんまり
今まで鈴木車を乗ったことがなかったんで、ちょっと全然わからないんですけど、たまたまかもわからないんですけど、ちょっとね、なんか電気環境がとても不安な感じで、まあ、だからあの僕の場合はバッテリーもね、ちょっといろいろ心配だったんで、あのボルトメーターとかのバッテリーのメーターね、ちょっとつけたりしてますけど、まあ、安心感全然違いますからね。このまたあのちょっと紹介しようと思って全然できてないですけど、あのバッテリーのね、あの残量の表示とか、あの出るガジェットがあるんですよ。それね、ちょっとまた紹介しようと思います。スマホで管理ができてすごくね、いいんですよ。お値段もお手頃ですよ。3000、4000円くらいかな。4000円もしない買ったくらいの値段です。でスマホでずっとね、電圧の記録とかが取れてね、全然いい製品ですよ、あれは。あとちなみにこのドライブレコーダーでもね、電圧の表示が出るんですよ。タイヤの空気圧とか、そういういろんな数字が出る画面のところに、画面切り替えたらね、出るんですけど、それもあるんでね、結構こう電気の管理自体はやってます。あれ、まあ飛行機がある、なんであれや。日の丸がついてる飛行機がありますけど、あれは何でしょう。日本国って書いてる横に、あれは重機屋さんみたいなのあるから、そこがどっかから引っ張ってきたのかな。また川を、何川だろうこれ、全くわからないけど、まあそんな感じで、もういつも何の話してるのか、もう話も飛び飛びで、もう本当に申し訳ないんですけど、だらだら話しながら、まあ、走っていますけれどもね、はい、あとこのブイストのタイヤね、もともと履いてるタイヤが結構ね、雨の日滑るとか言ってね、書き込みが入ってたんですけど、なんか末番が A か B かなんかアルファベットがついてるやつで、書き込み見てたらそのアルファベットついてないやつだったんですよね。だからちょっとなんかバージョンアップして改善されたのかもわからないんですけど、そんな悪くないような気がするんですけどね。そこそここう雨の日でも、まああくまでも通勤レベルですけどね、山道峠走ってとかそういうんじゃないですけど、そんななんか悪いタイヤとも思えないですよね。もう全体的に満足できてますよ、ブイストは。神山市入りましたね、神山市。神山もね、昔はね、シャープの工場が有名でしたけどね。もうシャープも若干こう、ちょっと下火になって。亀山の工場ってまだありましたよね、確かね。なくなったんかな、堺の方に統合されたんだったかな。ねえ、まあなんかいろいろありますよね。よいしょ。奈良も結構シャープあるんですよね、シャープの工場。大和郡山とか天理の方にもあったんじゃないかな。
でまた話変わりますけど、今日は一応メーター読みではリッター 31.5、 これメーターよりもだいたいねちょっといいんですよ。32とかそのくらいいってるんじゃないかな、燃費は。だ前よりもちょっとこう、前から言ってる5000、6000あたりをちょっと使いながら走ってるのと、あとは山道じゃなくて平坦な道がちょっと多かったですね。平坦で信号があんまりないとまでは言わないけど、数が少ない道ですね。今ちょっとまあ街中なんで信号多いですけど。斜め右ですか。これが斜め右なのね。これ多分ここでいいはずなんだけど。ああ、そうそうそう。左が見てると亀山市内に行くのかな。はい。だいたいね装備も、あとウインカーがね、LED のシーケンスさ、シーケンスウインカー、流れるウインカーみたいなやつを、前つけてたやつをつけるかどうか。ただあれをねつけるのね結構ねめんどくさいんですよね。フロントはねすぐ変えれるんですよ。リアがね、リアフェンダー外してね、なんていうかな、ウインカーの ランプのとこから結構長いコードが出てて、多分あのカプラー、最初のカプラーまでの距離がね結構長いんですよね。まあもうそれもなんていうか、あのコード切っちゃってね、もう元々入ってる純正のコードとかも捨てるとかもうなくすっていうことであれば、途中でコード切ってつなげばいいと思うんですけどね。 GSX の時は一応まあ最後もし貸したら売るとかなんかなった時に純正戻ししようかなと思って、ノーマルにね、まあ、結局最後売る時にノーマル戻したんですけど、全部まあそういうのがあるかもしれないなと思って、最初のカプラーのとこまでね、全部こうコード抜いて新たに引き直したんですよ。まあ、それするのがめんどくさいんですよね。だから、バルブ？これもバルブだけをね、変えようかなと。あとあれね、ウィンカーのリレーね、ウィンカーリレーだけを、IC リレーに入れ替えて、まあ、ウインカーもそれでいいかなとか思ったり、純正のウインカーもこのバイク自体がごついんでね、なんかこう純正のウインカーのデザインというか、まあ大きさみたいなもんそこそこ気に入ってますし、流れるウインカーの良かったのはね、なんていうかな、僕つけてたのはフロントのウインカーがね、前と後ろどっちも光るんですよ、合図でした。だからちょうど真横にいてる、真横とか死角みたいなとこにいてる車とかが分かるような感じのライトになってたんで、まあ、それがいいなと思ってつけてたんですけどね。まあまあもうつけるのめんどくさいからそれでいこうかなと思ってます。だからあとやろうとしたらグリップヒーター、もう部材は買ってるんで、グリップヒーターと、あとはそのウインカーと、あと何があるかな。あ、そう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 。今ね、また中国のチャイナマートから、で買っちゃった。リアのこのパニアボックス、パニアケースのね、ガード、エンジンガードみたいなやつ、日本のアマゾンでも売ってます。一応概要欄にまた載せときますけど、9000円くらいだったかな、なんかそのくらいなんですよ。
で送料とかも考えてもチャイナマートで買ってもそんなにお得でもないんですけど、他にもね欲しいやつが何個かあったんですよ。チャイナマートで何買ったんやったかな。あ、そうそうそう、エンジン、あのさっき僕あの立ちこけさせちゃったって言いましたよね。その時にエンジンガードがあったから、まあまあ傷は最低限の最小箇所で済んだんですけど、エンジンガード自体もねちょっとあの、まあ、小傷が入っちゃったっていうかね。でまあそこはあの僕そこを部分的に塗装をしてね、ほとんどもう全然わからないくらいの感じになってるんですけど、エンジンガードにそのをガードするなんてプロテクターみたいなやつ、まあ、今もちょっとアマゾンでさっき買ってねちょっとつけちゃったやつがあるんですけど、まあそれも結構ねなんかしょなんていうか簡単な製品なのに結構ええ値段したんでね、日本のアマゾンで。だそういうのをちょっと大きめのガードのやつを買ってみたりとか、あと 何買ったかな、なんかそんなんですよ。何個か買いました。でチャイナマートでもうあのできるだけ経費節減をしようということで、あれですね、あの安い、送料も安いやつの、あの分でしました。チャイナマートって中国の方でこういろんなお店から商品を買って自分とこの倉庫で一回こう中身がちゃんと気づいてないかとかチェックしてくれる、チェックしてくれて、それからあの送ってくる日本に、そういうプランと、もうそういうのはノーチェックでとりあえずもう安く、こう送ってくれるようなプランがあって、おお風が、だから今回はねもう安くでスピードも遅くてもいいからとりあえず安くっていうね、別にそんな急いでないんでそのプランでいいかなということでそれにしてみました。名阪国道覚えましたね。はい、まあそういうプランをね、選択して今送ってもらってます。チャイナマートはね普通に行ったら、なんだ止まるんか、普通に行ったらね10日くらいかな、10日か2週間くらいで届いた気がしますね。これこっち行っとかないかな、なんかみんな右行くのが多いなと思って。はい、そんな感じでね、二輪車125以下禁止、通行禁止、当然人も自転車もダメ、ね、書いてますよね。いやーこれが乗れるのはいいですよね、書いてますねここにも、これがいいですよ。あーでも正直ね125でもね、僕前乗ってた GSX はねそこそこ走りましたからね、多分全然この道路走っても問題ないくらいの感じでしたけどね。こんなんで海外の規制ってどうなのかな。でもまあとりあえずねやっぱりこの乗れるのがいいですね。いざってなったら、まあ、こっちの方高速があんまりないですけど、名阪国道か、思い切り大回りして、ね、琵琶湖の方も滋賀とか京都とかで大阪の方回って、大阪まで行かなくても帰れるか、ぐるっと北の方回って高速で帰るか、お金払って遠回りして時間そんな変わらへんねやったらね、
それだったらもう別にこっちでいいやってなりますよね。はい、名阪国道に乗りました。ここからはまあ多分ね、波の通りも行きますけど、おそらくもずっとまっすぐで、どっかね、どっかで降りろって言われると思います。これずっとまっすぐ行くと、あの天理っていうところまで行くんですけど、奈良のちょっと奈良市内から考えるとかなり南の方に降っちゃってるんで、だからあの多分途中から途中を降りてこうまっすぐ行けっていう感じになると思うんですけど、ここもねトラック多いんですよね、まあ、変な道路なんですよ本当にあのここから名古屋方面行くと東名阪っていう本当の高速道路になるんですよね。でこれを天理までずっと行って、天理を越えると次西名阪っていう高速道路なんですよね。で高速道路と高速道路の間がこの高速道路みたいな名阪国道っていう一般道になってるんですよね。どんなねなんかねちょっと話です。あ、ここもそうですよ、関ドライブインってね、サービスエリアじゃないんですけど、まあまあ昔ながらのドライブインってやつですね。山の中とかでもありますよね時々ね。今もドライブインって言ったら結構錆び出てるところがね、なんかそういう名称で書いてあるところ錆び出てるところ多いです。ここは一応国道なんですけど交通量も多くて、ご飯食べるとことかも結構しっかり広くて、であの美味しいで手入れもされてて清潔でみたいなドライブインが多いですよね、この名阪国道のねここにあるのは。で当然一般道なんで、あの途中で降りてこうやってもどっか近くちょっとねドライブしてまた乗っても料金かからないですから、一般道なんで、そういうのはいいですよね。学生の時とかはこの名阪国道よく来ましたね。あの遠くまで行けるしお金かからないし、やっぱりそれがねよくて、よく来ましたね。ここも多分ね結構覆面とかが走ってて捕まったりするのも多いと思うんですけどね、そういうの注意しないとダメだと思うんですけど、言うのもあれですけどみんな結構早い、ね、はい、ということで、まあまあ、もうずっとね、あともうこんな感じで走ってるだけなんで、今日はこのくらいにしたいと思います。最後、まあちょっと帰ったくらいのとこでちょっとだけ撮れたら撮りますけど、ね。ということで、まあ、またこんな感じの動画、ツーリング動画的なやつ、まあ Vlog 的な感じでやるのとか、あとバイクに取り付けた部品ね、まあ、ちょっと最後まで完成してから一気にもうみんなに皆さんにもご紹介できたら、まあ、特にブリスト今から買う人の参考になるようなあの情報を提供できればいいかなと思います。あとはドローンに関してはね、ちょっとドローンも最近ねちょっと僕なんかでテンションかなり落ち気味なんですけど、まあ、今もちょっと遊ぶ程度もうそのぐらいしかできないのかなと思いますよね。なんか一般の趣味でやるっていうのはね、あまりにも肩身が狭くなってきました。まあちょっと愚痴じめたことが多くなるかもしれないですけど、最近まあそんなんで僕が思ったことっていうか、実際
身近でそういうことが起こってるんでね、だからそういう話とかをちょっとまたできたらなと思います。はい、そしたら今日はね、こんな感じで失礼します。またあの何かご意見等あればあのコメント欄でお待ちしておりますんで、よろしくお願い、できるだけね早めには返すようにはしてますけど、ちょっと1日2日いただくこともありますので、よろしくお願いします。そしたら今日はこの辺で失礼します。さようなら。